あ、動画出したおおビアビアねルールがないルールないさすがですわ先輩ちなみにいいとこで曲終わっちゃいましたけどあ、いいとこで今日はちょっとねいいとこで終わっちゃいましたね。なんだ兄貴いいっすねかっこいいっすんだね、次の曲は何にかける？まあ同じですあ、同じスティーリーダンス結構ね、最近のスマートウォッチ系はなんか心拍数とか言ったりとか睡眠時間をありますよねそういうの電話聞くでもね、アップルウォッチ iPhone 持ってるからアップルウォッチ便利だよねここで喋れるからねいやー、そうですね。いや、でも何でもかんでも俺そういう風にしてったらダメだと思う。何でもかんでもそういうなんか楽してったら俺は良くないと思うんですよね。だからなんかそんなに俺別にスマホも依存してなくて本当にだから鳥がビアだから今だから一番むしろガラケーです。ガラケー